さあ奏でましょうか。理想は求め続けるでございます。酔いしれてください。誰かを傷つけてしまった分、今度は私が癒したいのでございます。次こそはみんなで救われるために。もう流されているだけの私じゃない。魔法少女マドカマギカ、マギアエクセドラ。二人でいられるなら幸せでございます。